まあ、2番手3番手にこのスカラーの子ね、はい、いないとで、まあ、いつも上位にいる、女の学生たちの子がコントラインですね、そうですよね、いやいや沈んでる、はい、よむらが6番手、こっちが7番手になります、はい、沈んでるってことはないですけども、いつもの位置よりはちょっと腰とタイムを出す前に終わってしまった、はいはい、で前回優勝の清水博信も14番手からと、そうですね、まあ、多分トライだとね、多分その位置じゃないと思うんですけどね、そうですね、はい、まあ、今週、まあ、ウェットでしたけども練習走行ではトライを
シーズンランキングトップのホラチ亮太、51号車です。本田の育成高校3年生、今シーズンですね、優勝が1回、2位が1回、3位が2回というところで、
30分のベースト時間ですとなっています。あ、先ほど佐野駅はあれですね、4コーナーで外飛び出しましたね。これがですね、ちょっと余計なこと言っちゃってるけども、はい、そしてその後の S 字で草取り太郎が並びかけるというシーンがありましたが、なんとかもらえました。まあ、これは当然雨のレースがよくありますから、はい、さて健太郎のマシーンはまだコースの外には出ていません。ですからセーフティーカーランが続いています。まあ、リスタートになりましたら一旦これタイヤ冷えてますよね、岡田さん。少しずつだけど冷えていきますよね。ですから、まあ、慎重にいかなければならないでしょうし、まあ、リアタイヤは、まあ、ホイールスピンとかである程度温度を上げるので、フロントがね、はい、なんか、まあ、リスタートでこうちょっと見てみたいなというのがルーキードライバースーパールーキーの佐藤凛太郎、佐野勇気に対してどう、まあ、ただ普通の方がね、スターティングではないので、はい、まあ
佐野勇気はどのタイミングで行くか。本当にゆっくり出ますね。レスピレックはなるでしょう。はい、そこまで踏まないで行きますね。はい、今馬乗せ立ち上がりました。さあ、出てきたかな。最後行ってます、ね、はい、そしてさあ、これできたのはちょっと合わせ込めなかったか。その攻めに良かったですが、大変なんでしょうか。そうですね。さあ、今 SP アート、大宮マシンがちょっと触れる。そして最終コーナーにやってきます。突破佐野勇気、先頭にリスタートになります。残り2分になりました。立ち上がってくる。さあ、ここからレース再開です。それで言うと次の週が最終。戻ってまいりました。